どうも、LR チャンネル金曜日担当の鈴木翔次郎です。僕が今日紹介する映画はこちらです。あのこと。オドレイ・ディワン監督による2022年の劇映画です。はい、100分という。1時間40分だったんですけど、今年初めてぐらいに映画を見てて、一瞬たりとも気を抜けないというか、一瞬たりともスクリーン以外を見なかったなと思うぐらいにも、こう、のめり込んでましたね。まあ、撮影方法もというか、アナマリア・バルトロメイという女優さんが演じているアンヌという二十歳ぐらいの女子大生の、物語なんですけれども、そのアンヌをずっと、ここのね、後ろから追っかけてるんですよ。で、ずっとアンヌのこのうなじ、こう縛ってるんですけど、こっからこう、アホ毛というか、その髪の毛もぴょろぴょろって出てて、それも可愛かったりするんですけど、でもその、可愛かったなんて言ってられないぐらいに、アンヌっていうのはどんどん追い詰められて一人になっていくんです。で、その姿を後ろからずっと追っかけてるんで、没頭というかね、すごくやっぱ本当自分がアンヌになったんじゃないんですけど、没入していく感じ、どんどん孤独になっていく、そのアンヌの、になってっちゃうみたいな映画なんですよ。僕、映画見てからびっくりしたんですけれども、ちょっとサイトというか、なんか映画の情報みたいなとこ見たら、ジャンルがスリラーとかになってるんですね。ん?と思ったけど、でも本当にスリラーとかぐらいのサスペンスフル、本当に追い込まれていく話でした。1960年代のフランスを舞台にした話で、女子大生のアンヌという子が、本当善と洋々と言われていて、家はもちろんそんなに裕福ではないと思うんです。両親が町の食堂というかカフェみたいなのを営んでまして、でもそのアンヌは頭がいいから大学に行って、そこの寮、全寮制なんですけど、そこの寮でに入りながら、大学の勉強をして、で先生からも、才能があると言われてて、で善と洋々だと言われているという、まさにプロミシングヤングウーマンですよね。その子が、これから大事な試験があるって前に自分が妊娠してることに気づいてる。で、1960年代のその時のフランスは、中絶っていうのが法律で禁止されていて、映画の中の、セリフにも出てくるんですけど、女性に選択権はないと言われてるんです。それでその本当にプロミシングヤングウーマン、善と洋々と言われていたそのアンヌがどんどん追い込まれて、どうにかその法の抜け穴じゃないですけど、違法に中絶ができないかとか、でもそんなことも気軽に誰にも相談できないんですよ。そんなこと相談して、もしバレたら捕まって刑務所に連れてかれちゃうと。で、それに協力した人も刑務所に連れてかれちゃうっていうぐらい。で、誰にも相談できない中、どうやって来るんだっていう話なんです。二十歳ですよ。どんどんそれ追い込まれていきますよね。ねえ、日本でも。毎年ありますもんね、何件も、10代とかの女の子が誰にも相談できずに一人妊娠して、最後はね、トイレで産んじゃったとか、そういう事件がありますけれども、本当に、この1960年代を舞台にしたこの映画もまさにそれで、どんどん追い込まれていくと。で、唯一というか、同じ今まで仲良かった女友達に相談しても、その子たちも、いや私たちはもう関わりたくないと、本当その法に触れちゃうんでねって言って離れていっちゃうし、でその中唯一、男友達の一人に やっとの思いで相談したら、相談に乗ってくれるのかなと思ったら、その男が妊娠してるんだったらじゃあ安全だろって言って、そのセックスをしようとしてくるっていうね、最悪な状況も生んじゃったりして、で、まあ、相談は最初はしづらかったんだろうけど、お父さんになるというか、その相手の男に相談したら、そいつもそいつで、自分の未来に傷つくというか、アンヌに協力しようとしないというか、まあもちろんその協力したらですね、結局その人も法に触れるからってことなんでしょうけど、じゃあ産むのかって言ったら、そっちも選ばないっていう、本当に追い込まれてく話なんです。思い出したのが、プロミシングヤングウーマンなんですよ。まあ、全然違いますよ。でもあれは、善と洋々と言われてたら、やっぱり同じような大学生の
女子学生が、でもその周りの男たちに、襲われてしまって、それによってその子はレイプされたことを苦に自殺しちゃう。でその時の裁判だったり他の人たちの言い分が、その周りの犯人たちですよ、レイプしたその学生たちも善と洋々な未来があるんだから、この子たちを罰したくないみたいなことを言い出すんですね、その男たちを。っていうクソみたいな話を。でも向こうの映画はそれを復讐していくというか、その亡くなっちゃった女の子の友達が、もうその人も善と洋々と言われていた。その人もでも、その友達がそういうふうにレイプされて亡くなっちゃったことによって、自分も人生を考え直さざるを得なくなった。そのエリートの方に行くんじゃなくてっていう。で今回は別にレイプとかじゃなくて、その、まあ、自由意志の上でその、ね、でも、未来のことを考えたら、今は子供を望んでないと。望んでない妊娠だったから、じゃあどうしようって言った時に、でも中絶もできないしっていう。中で、その自分、アンヌという主人公の女の子は自分の未来を、その善と洋々な未来を手放したくないからつって選んでいく方法が、そうなんだっていう。それを選んでいくんだって、最後、その顔で、未来に向かっていくんだっていう素晴らしいラストカットで終わるんですよ。これはだから本当見る人によっていろいろ考えることだと思います。なんか日本でも本当に10代の子とかに見てもらいたいというか、なんだろうなっていうか、今なんかそのね、性教育をしない方向でって言ってる人たちがいるけど、いやいやいや、性教育は絶対にしなきゃいけないと思うし、でも僕の時もね、今45ですけど、性教育なんてほとんど学校とかで受けてこなかったし、絶対必要だと思うんですよね、性教育っていうのは。いや、舞台は1960年代ですけど、2022年の今日本で僕たちが、あと若い人たちも含め、まあでも年上の人たちも含めですけど、本当に見るべき、そして考えるべき映画でした。そうですね。でもなんだろうな、あとはダルデンヌ兄弟のロゼッタとか、そういうのも思い出しましたね。ロゼッタもね、最後すごかったですよね。貧困で追い詰められて追い詰められて、最後自殺しようとしたらね、自殺するのにもお金かかるんかいっていうね、すごいラストでしたけど、はい、ぜひ見に来てください。今週は以上になります。また来週よろしくお願いします。鈴木翔次郎でした。